今日から日本半周の旅、南編ですね。南側、九州目指してきます。今日から出発して、どのぐらい走ろうかな。三重県の端っこ本当の方まで行こうかな。今桑野ぐらいだな。あいにくの雨です。すげえ雨。台風来てるからね。台風22号だっけ。明日は多分もっと荒れるな。もうだから車中泊になるね。今日も明日も多分。ずーっと23号、国道23号ずーっとまっすぐ愛知県から、三重県通って走ってるけど、ただひたすらまっすぐだからね。このままずーっとまっすぐ行って、鈴鹿の方まで行って、津まで行って、そのあたりで車中泊かな。もっといけるかな、わかんない。天気だったらどっかでキャンプ場探して泊まるけどね。初日の天気は最悪ですわ。今津市と松阪市を越えた感じかな。いつの間にか国道32号線をちょっと外れたみたいだね。なんだろうね、これ37号線って書いてあるな。何37号線って。とりあえずこのまままっすぐ行けば伊勢市着くからいいんだけどね。いつの間にかずれたんだよな。わからん。いいや。多分あと10キロぐらいかなで伊勢市着くと思う。雨が強いな。飯どうすっかな。伊勢市行ったらご飯考えよう。伊勢市到着しました。ただ雨降ってるからな。これ多分右曲がれば伊勢神宮って書いてあるな。行ってみたい気はするんだけどね。雨降ってんな。でもなんかもったいないしな。せっかく来たのに。これ勝手に右曲がるんだ。全然わからん。やっぱ街並みがちょっと雰囲気違うね、やっぱりね。初めて来たけどね。ど
か車止めるか、とりあえず。なんか書いてあるな。伊勢神宮内宮、左か。どこに行けばいいんだこれ。左曲がっても、書いてあるけどね、わかんないな。まあいいや。日本藩主南側1日目の夕食です。ここはイオンの駐車場、立体駐車場の一番上。もう全然今日雨降ってるから人がいないんで、まあここで夕食作って食べます。ご飯、はい、まあおなじみ固形燃料で炊きまして、であとはビーフハヤシを、まあ、これかけて食べようと思います。まあ外でできたらいいんだけどね、ご覧のような雨なのでちょっと無理。車の中で作ります。まあ換気はちゃんとしときゃ問題ないでしょ。蒸らし終わりましたね。じゃあ開けてみましょうか。どうだろう。熱いな、やっぱり。熱いな。よっ。おー。はい、すいません。ちゃんとできてるね。完璧です。じゃあこれかけて食べようかな。食後のココアです。アルコールランプ焚くと熱いな。さすがに熱いな。固形燃料だとそうでもないけど。2日目の朝ですね。午前4時ぐらい。眠た。コンビニの駐車場で朝を迎えました。今日はとりあえず伊勢神宮ちょっと行ってみようと思います。まあちょっと観光ぐらいしないとねダメかなと思って。
さっき伊勢神宮を参拝してきました。いややっぱいいとこだ。作法を勉強していかなかったので前の人のを見てお参りしてきましたこれから32号線国道32号線かな、違うな、県道かな、32号線でこのまま、南下して、志摩市に向かいます。まあとりあえず目的は達成したしね、いいんじゃないでしょうか。じゃあここからドライブですね。さっき和歌山県入りました。このまま半島の西側まで行こうと思います。だいぶかかるな。何キロぐらいだろう。50キロぐらい。まあその辺りで風呂探したり、まあキャンプ場探したりしますわ。そうだね。まあ今日はそんな感じでいきたいと思います。もうずーっと山道だな。ひたすら山道走ってますよ。標高高っ。お昼はパスタ作ってます。スーパーの駐車場でちょっと借りてます。今日もスーパーの駐車場で夕飯作ります。もうキャンプ場見つかんない。もうダメだ。カレー。できたかな。熱いよな。出んな。完璧っすね。
日はちょっと寂しいんでカツカレーにします。おはようございます。3日目の朝です。今日もスーパーの駐車場で朝を迎えました。車中泊2日目となるときついな。ジムに眠りにくいんだよね。もう今日は絶対キャンプ場探して寝ます。